平成28年12月15日、阿蘇市一宮町の阿蘇神社に、今年もしめ縄が奉納されました。阿蘇神社にしめ縄を奉納したのは、一宮町大しめ縄伝承会の正代勝久会長らで、しめ縄7本を軽トラックに積んで神社を訪れ、まず仮拝殿で奉納するしめ縄のお祓いを行いました。そして長さ 3.5 メートル、重さ40キロのしめ縄を仮拝殿の入り口に飾り付けました。今年は阿蘇神社の楼門や拝殿が4月の熊本地震で倒壊したために、いつも楼門と拝殿に飾っていた大しめ縄ではなく、例年に比べて一回り小さいしめ縄の奉納となりました。この日に奉納したしめ縄は、会員20人が今年の8月から準備をして作ったということです。熊本地震でも、楼門がああいうふうに潰れてしまったでしょう。で、普通だったら無病息災を祈ってしめ縄を作っていたんだけども、今年はですね、やっぱ一日も早いこう復元を祈って真心を込めてしめ縄を作ったんです。しめ縄は仮拝殿をはじめ、楼門前の参拝所や車のお祓い所など7カ所に飾られました。